あとは俺一人で動く。いいえ、宇髄さん、俺たちは恥じるな。生きてる奴が勝ちなんだ。機会を見誤るんじゃない。善子と雛鶴はどうした？簡潔に答えろ。問い返すことは許さない。心当たりのあることを全て話せ。怪しいのは誰だ？信用して言え。音の呼吸、一の方、とどろけ！この気配、走れ！ゼロ、お前上弦の鬼じゃねえだろ。弱すぎなんだよ。やるしかねえ。広いんだぜ。すげえやつらがうようよしてる。得体の知れねえやつもいる。刀を握って二月で柱になるようなやつ。この刀を名剣闘争。足が再生しない。やはり何か。音の呼吸、死の方、氷山無剣、かまど誕生。お前に勝